2ヶ月前道路を外れた場所。私を撃つべきか迷ってるんだろう。ああ、いいと、撃てばいい。何？いつもなら人狼の血で匂いを消すんだが、危険だぞ。命がけだが、終わらせるか。決意、やろう。やるしかないでしょう。やろうぜ。不気味な雰囲気。ポッドキャストで言ってた以上だ。油断するな。ここで見たの？見た。見たというか、人を跳ねたと思って確かめようとして降りたら、あれが。あれ？年を取った女が同じ言葉を何度も繰り返してたの。そうよ、サイラスって。ありえない。一体何を？地下トンネルで俺も見た。エライザ・ボレス、サイラスの母のはずだ。彼には見えてない。探りを入れる。何者？何者？恐怖の宴というサーカスの団長だ。6年前ここに息子を檻に入れ、犬の子サイラスと死んだはずだが、まさか亡霊に。ハケット採石場の老婆以来サイラスを探している。火事の原因は？嘘、まだ何か隠してるの？君が殺したケイリー・ハケットは誰よりも優しい、思いやりのある子だった。ケイリーは救い出そうとしたんだ、檻の中の少年を、魔女の手から。どうやって？悪意はなかったんだ。トラビス？ケイレブに火をつけさせたんだ。麦わらを燃やし注意を引きつけ、その間にサイラスを檻から解き放とうとした。でもしくじった。ああ、日が回りみんな死んだ。一瞬だ。エライザも他も。ケイリーはサイラスを解放した。だがケイレブが噛まれた。助けはどうしたのか。内政的回避場ね。これは内政的。それで探してたのね、サイラスを。この6年間満月の旅にな。すごい執念。これが残骸だ。これはひどい。ねえ、痕跡は？何も。うわ、こんなの見たことない。まさかここだったとは。
あ、もう、ごめん、今の。近い、近いぞ。二人も。みんな見たか。信じられんが。ああ。これは犬の子サイラス。気をつけろ。ここだ。なんてこった。こんな。ローラ。何してる。さっさと撃たないか。これどうしたらいいんだろう。叶える。一応叶えるだけ。本当にいいのか。撃て。ただこれやらなきゃねえ、まとまらんもんな。撃つ。早く行こう。出るんだ、ここを。人間の姿に戻る前に。もう遅いよ。何もかも分かったつもりでいるんだろう。自分を賢いと思っているわけだ。助けてやった、警告もした。気に入りかけていたのに。だけどそれも終わりだよ。あいつらを使ってサイラスをあんな目に遭わせて。お前さんに取り付いてやる。夜が明けても私からは逃げられやしないからね。そうさ、闇の中からする物音も、影から聞こえてくるささやき声も、首筋にかかる吐息も、すべて私だよ。覚悟するがいい。決して許しはしないよ。決してね。エライザ・ボレス、サイラスの母のはずだ。そうなの？飼い主かもしれんがな。ま、待てよ。どういう意味だ？拾ってきた野生児を動物のように檻に入れて飼っていたんだ。それをケイリーが。檻ね。黙れ。今のは忘れろ。嘘、まだ何か隠してるの？君が殺したケイリー・ハケットは誰よりも優しい、思いやりのある子だった。ケイリーはサイラスを解放した。だがケイレブが噛まれた。ケイレブを殺せば。バカだ。サイラスを仕留める。これは犬の子サイラス。
気をつけろ。ここだ。なんてこった。こんな。ローラ。何してる。さっさと撃たないか。撃て。子供じゃないの。大勢を知らせたやつだぞ。だからって撃て。いや、銃を渡せ。さっさと殺しておくんだった。なんて間抜けなんだい。あの子を殺せるはずがないだろう。私が見ているんだ。お前さんがやろうとしたことは忘れないよ。お前さんに取り付いてやる。夜が明けても私からは逃げられやしないからね。そうさ、闇の中からする物音も、影から聞こえてくるささやき声も、首筋にかかる吐息も、すべて私だよ。覚悟するがいい。決して許しはしないよ。決してね。You've got me and I've got you. That's all we need, 'cause all we're
サマーキャンプの惨劇、凶暴なクマに襲われ数名が死亡。どう思う、アントン？数名ってよく使われるよね。遺体の数をちゃんと数えてないみたいだ。 2,3 人かもしれないし、 5,6 人かもしれない。どっちとも取れるいい加減な言葉だよ。行動を規制するためかもね。きっとまだ情報を公開できないのよ。警察から情報を聞き出すのって難しいんだから。超常現象の専門家なんですがなんて切り出しても門前払いされること間違いなしよ。ハケット採石場の話は終わったと思ってたよ。あれとは違う、ハケット採石場の話よ。これ3ヶ月前のニュースだろ。古いな。アントン、まずは挨拶。超常現象専門ポッドキャスト、世紀の不思議体験へようこそ。グレイスよ。アントンだ。果たして噂は本当か。何気ない日常に隠れ潜んでいる超常現象を徹底追跡。それっても何気ない日常じゃないと思うけどね。心霊現象や超常現象、これらは果たして実在するのか。ないな。ああそうね、帽子に保険はかけてある？アントン、今からあなたの頭をドカンと吹き飛ばしてあげるから。帽子に保険をかけてるかって？そう、大事にしているものにはきちんと保険をかけておかないとね。帽子か。そう、まあ言いたいことは分かったよ。とにかくハケット採石場の話を蒸し返したのにはちゃんとした理由があるの。進展があったのよ、少しだけね。いくつか情報を得たわ。まだ疑ってるけど聞くよ、帽子付きでね。そう言ってくれると思った。ちょ、なんで笑ってるのさ。よせよ気持ち悪い。なんで、この綺麗な歯並びを拝みなさいよ。綺麗な歯だね。ありがとう。私の歯についてはリスナーさんの多くが初耳だったかもね。さて、事件の内幕を知っている人から連絡があったの。今日の配信ではその人から得た興味深い情報について詳しく伝えるから、どうぞお楽しみにね。そんな人いたんだ。どこの誰？え？内部告発者ってやつだろ。そんなのどこにでもいるわ。誰も聞いてないポッドキャストの配信なんかやめろっていう内なる声とか。傾聴に値する意見だ。じゃなくて私が言いたいのはね、とりあえず匿名の情報提供者としましょう。この件を不思議体験と思ってる人が私以外にもいるってことよ。その人たちからコンタクトがあって荷物が届いたの。まさか開けてないよね。この番組のリスナーなんて信用できないぞ。開けるのが待ち遠しかったわ。じゃじゃーん。匿名での情報提供？さて、約束したわよね。この番組の配信初日にちゃんとした証拠を見せたらあらゆる可能性を検討するって覚えているでしょ。確かに言ったよ。それにあなた、ちゃんとした証拠を目にする日なんて来るはずないからね。それじゃあ荷物を開けて判定しましょう。送られてきた情報は偽物かそれとも本物か。はあ、分かった。よしやろう。リスナーのみんな、この番組を聞いてる既得なやつから届いた荷物を開けるぞ。送った本人がこれを聞いていたら、中身が何であれおめでとうって言いたいね。ああ、何これ、テープでぐるぐる巻きになってて。ねえちょっと手伝って、テープを切るから。鍵かなんか持ってない？やだよ、鍵がベタベタになるだろ。手を使えよ。いいから鍵を貸して、アントン。いやだ。貸しなさいってば。いやだ、自分のを使えって。鍵なんかかけないくせに。いや、かけるに決まってるだろ。何よ、何か隠してるの？隠すって何よ、戸締まりくらいするだろ。そんなことしないわよ。幽霊は信じているくせに戸締まりはしないのかい？幽霊はね、ドアを開ける必要ないの、壁を通り抜けられるのよ。そうかい、悪いやつに殺されても知らないぞ。見て、別の遺体が見つかったみたいよ。おい、死体の写真なんか見せるなよ。何が写ってるか先に言ってくれ。わかった、じゃあやり直しで。アントン、死体の写真を見せてもいい？やだよ。何よわがままね。オーケー、わかったよ。確かに死体だな。で、これがどうかしたって言うんだい？行方不明だったハイキング客の一人よ、覚えてるでしょ。ああ、やっと話が見えてきた。そう、名前はエドワード・ベンソン、湖で溺死だって。待った、溺死したのか、させられたのか。それ気にするところ？気にするべきだろう。溺死したのなら泳いでて溺れたってことだし、溺死させられたなら誰かが湖に沈めたってことになる。私が言いたかったのはまさにそういうことなのよ。もちろんこの写真だけでは立証できないけれど。当たり前だよ。ちょっと、立証できなかったことなんてある？偽物さ。 OK、 でも間違いない、感じるの、彼は溺死させられたって。それで
警察は知ってるのかい？容疑者はハケット一家？まあまあ、どうやら乗ってきたみたいね。ここからがポイントよ。新聞ではこの人はまだ行方不明ってことになっているでしょ。でもほら、この通り写真にはっきり写ってる。そうだね、死体となって見つかったわけだ。そう。でもなんで行方不明のままに？それはね、共謀してるからよ。隠蔽工作だわ。全員グルなのよ。全員って、ハケット家全員かい？ハケット家と新聞社の全員よ。最初から私言ってたでしょ、怪しい。わかったわかった。ハイキング客の一方は死亡、もう一人は？アンラドクリフ見つかってない。湖の底に何沈んでるのやら。さて、どれも憶測だし、もちろんこの溺死した人は気の毒だけど、蒸し返しても無意味じゃないかな。そうかしら。叩けば埃が出るわよ。だって事実を隠してるんだから。都合のいい方に話をねじ曲げるなって。オッケー。どうせ信じないだろうと思ってたから、ダメ押しとして隠し玉を用意しておいたのよ。ついに幽霊のエクトプラズムでも見せてくれるのかい？これを見たら、いくら疑り深いあなただって収支買いすること間違いなしなんだから。それはハイキング客のカメラに残されてた写真よ。二人がハケット採石場にいたっていう何よりの証拠になるわ。で、たまたまカメラを落としただけかも。よくあることさ。そう、彼らはカメラを落とした。殺された時にね。それにバッグも見つかってるの。この写真も捏造じゃないだろうね。あ、まさか。あのね、バッグの写真だけじゃ誰のか分かんないだろ。カメラに残ってた写真にも同じバッグが写ってたのよ。しかも二人のイニシャルを組み合わせた模様まで。まあ、それについてはたまたまそう見えるだけかもしれないけれど。だとしてもこれは証拠にならないよ。ハケット家についてもう少し話した方が良さそうね。確か代々続く地主なんだよね。うん、そう。最初にあの土地に住み着いたのは罠漁師をしていたおじいさんのおじいさんのおじいさん。勝手に住み着いたの？そうよ。旗を立てて自分の土地だって宣言したの。なかなかいい根性してるね。でね、その人の代の時にケーガンを見つけたんですって。ケーガン？期待通りの質問ね。豆知識よ。ニューヨークの建物は一つ残らずケーガンが使われているの。全部ってことはないだろう。いいのよ、こういうのはざっくりで。雑だな。それはさておき、ハケット家はケーガンの採掘で大成功を収めたけど、セプティマス・ハケットの代にいかにも悪そうな名前よね。罠漁師の7番目の息子よ。ちなみにナナには神秘的な力があるんだけど。いいから。採石場は閉鎖。土地だけが生きる糧になったわけだ。そうだけど、その土地っていうのがね、とにかく広大なの。深い森に覆われていて、誰も立ち入ったことのない場所もたくさんある。なるほど、何かを隠すには最適だね。とりわけ人に言えない秘密を抱えている風変わりな一族にとっては。でね、ここから話は超常現象の領域に入っていくわけ。いいよ。この土地はね、全て呪われているの。またそれか。いつも聞いてくれてありがとう、アントン。あなたに読んでもらいたいものがあるんだけれど。はいはい、これを読めばいいの？そう。よし来た。これってケイリー・ハケットが彼女の祖母に宛てて書いた手紙のコピーだそうよ。はい、なるほど。君の仕事のような気もするけど、読んでみるとしようか。そうなんだけれど、あなたが証拠を読み上げる方がインパクトが大きいと思って。よし、じゃあ読むぞ。おばあちゃん、いつまでこんなことを続けるつもり？家族が一番大事なのはわかるけれど、私はこの家とキャンプ場を出て森の外の世界を知りたい。もちろん現状を考えればそんなことはできないと承知しているけれど、何が起きているのか公表するべきではないかしら。
大変な状況だと世間に知ってもらうの。家族を守るためだということは分かっているの。でもおばあちゃんだっていつまでもいるわけじゃない。今の私たちはまるで暗い穴に閉じ込められているみたい。よく眠れないでいます。眠るとあの火事の夢を見るから。なんて幼稚だったのかしら、あんなことをしてしまうなんて。元気で、ケイリーより。以上だよ。どう？とりわけあの火事の夢を見るってくだり、見てはいけない何かを見てしまった人を苦しめる悪夢の情景が思い浮かぶような気がしてこないかしら。ま、不穏な感じはするね。何か恐ろしい体験をしたのよ。これ本物？まあこんなのを偽装する人がいるとは思えないけど、今回も証明はできない。だけど疑念はちょっと脇に置いておいてほしいの。かわいそうにね。うん、過去に何かあってそれを気に病んでいる。それが何か掘り下げないと。わかった、疑念は脇に置くとするよ。ひとまずね。じゃ次の手紙も読んでくれるわよね。いいけどさ。おいおい、停止通告書じゃないか。しかも私たちあって。ちょっと、なんで黙ってたのさ。だって郵送されてないんだもの。マジかよ。え？トラビス・ハケットの署名だ。違法なことは何もしてないわ。そう？ふざけないで。厳密には僕たち宛てじゃない。隠し事をしている人たちからの停止通告書。あの一家に目をつけられるのは嫌だな。さて、アントン、今度はかなり確実な証拠よ。君がイカれた陰謀論者だって証拠かい？この夏にハケット採石場に行ったの。本当にガチで。実際に。毎回そう言ってるよ。で、いつも話を盛るんだ。全ては番組を盛り上げるためよ。演出って言ってほしいわね。はいはい。ハケットウッズの監視カメラが捉えた実際の映像よ。そりゃあいい、森の監視カメラか。リスちゃんは映ってた？絶叫動画の類ならおしまいまでがっつり見るくせに。そりゃそうさ、絶叫シーンもあるの。いいからとにかく見て。はいはい。あれはクマ？あれがクマに見える？どう見ても違うでしょ。じゃ あ痩せたクマ？どう？この類の映像にしては細かい部分までバッチリ映っていると思うんだけれど。だね、ちょっとピンボケだけど。そこがリアルなんじゃない。真実っていうのはね、時として枠に収まりきらないものなのよ。まあね。でも最近は技術が進歩したおかげで映像の加工なんて簡単にできるからな。そうだけど、こんな映像を作ってハケット家に何の得があるのよ。はあ、そりゃそうだ。痩せたクマのつまらない動画なんて誰得だよ。ねえ、やたらと痩せたクマって繰り返してるけど見たことある？見たことあるさ。大きいんだから。へえ。シロクマだけど餌が取れない時なんて惨めだよ。まあかわいそうとは思わないけど。じゃあハケット家の話はひとまず脇に置いて別の証拠を見せてあげる。いい？ゾッとするわよ。せいぜい怖がらせてよ。ま、期待はしていないけどさ。逃げないでね。どんとこい。手を握っててほしい？いい。背中を叩いて励ますのもいらない？いいから早く見せなって。怖くないように明かりを全部つけて。何もしなくていいから、さっさと証拠を見せてくれ。これを見せたらちょっとビビるかもしれないわよ。ほら。え、皮かい？皮膚、毛皮、呼び方はどうでもいいのよ。人のかな。その、これって聞いた話だとこの事件を引き起こした正体不明の生き物の皮膚だそうよ。本物があるってことかい？つまりそのなんだかわからないけどそれを見られるってこと？ いえ、写真だけ。これを送ってくれた人は証拠品を盗み出すのはさすがにまずいと考えたのね。都合よく本物は見られないってわけか。文句ある？だってそうだろ。次に見せるのは超常現象とは言えないけど、検証しないのは不公平だから。 OK、 今のところ超常現象と思えるものは何もないけど検証してみようじゃないか。うん、爪痕よ。おっと、確かに。まあありきたりだ。でも少し気になるわ。送ってくれた人は価値ありと思ったわけだし。グレイス、これは手の込んだいたずらの可能性が高いよ。かもね。でも全部そうだと思ってたらこの仕事をやってないわ。ま、そりゃそうか。ま、この証拠があればハケット家を告発できるかも。少なくとも生き残りをね。え、信じるの？いや、だって
少なくとも警察には通報した方がいいんじゃないかな。全部信じるわけね。いや、超常現象の存在は信じてないから。ハイキング客が殺害された件だよ。遺体が見つかったし、証拠もある。事件は本物だ。ハケット家が怪しい。多分そう、僕たちは真相をつかんだんだ。だって証拠なら山ほどあるんだもの。どうする？配信を止めて警察に通報するんだよ。え、ダメよ。アントン、ようやく面白くなってきたところじゃないの。何言ってるんだよ。人が実際に死んでいるんだぞ。どうかしてる。グレース、君の勝ちでいい。だから配信を止めて警察に何もかも話そう。いやよ、もっともっと掘り下げるの。バカ。そして YouTube、Pixiv ファンボックスのメンバーの皆様、いつも温かなご支援を本当にありがとうございます。これからは動画のパート1と最終回でスペシャルサンクスとして、メンバーの皆様のお名前を掲載させていただこうと思っています。随時メンバー様を募集しておりますので、よかったら YouTube、または Pixiv ファンボックスにてご支援いただけると嬉しいです。詳細は動画概要欄か、アイロンの Twitter をご覧ください。今回もご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。